手袋を脱ぐとき、手袋を脱ぐてふと休む。何やらん心かすめし思い出のあり。いつしかに情を偽ること知りぬ。ひげを立てしもその頃なりけん。朝の湯の湯船の淵にうなじのせ、ゆるく息する物思いかな。夏くればうがい薬の病ある葉にしむ朝のうれしかりけり。つくづくと手を眺めつつ思い入れぬ。キスが上手の女なりしが、寂しきは色に親しまぬ目のゆえと、赤き花などかわせけるかな。新しき本を買いきて読む夜はの、その楽しさも長く忘れぬ。旅7日、帰りきぬれば我が窓の赤きインクのしみも懐かし。旅7日、帰りきぬれば我が窓の赤きインクのしみも懐かし。古文書の中に見入れし、汚れたる吸い取り紙を懐かしむかな。手に試し雪のとくるが心地よく、我が寝飽きたる心にはしむ。薄れゆく障子の日陰、そう見つつ心いつしか暗くなりゆく。ひやひやと夜は薬の蚊の匂う。医者が住みたる後の家かな。窓ガラス、塵と雨とに曇りたる窓ガラスにも悲しみはあり。無とせほど日ごと日ごとにかぶりたる古き帽子も捨てられぬかな。心よく春の眠りをむさぼれる目に柔らかき庭の草かな。赤レンガ遠く続ける高塀の紫に見えて春の日流し。春の雪、銀座の裏の三階のレンガ作りに柔らかに降る。汚れたるレンガの壁に、降りて溶け降りては溶くる春の雪かな。目をやめる、若き女の寄りかかる窓にしめやかに春の雨降る。新しき木の香りなど漂える深海町の春の静けさ。春の町、身よげにかける女なの門札などを読み歩くかな。そことなくみかんの皮のやくるごとき匂い残りて夕べとなりぬ。にぎわしき若き女の集まりの声聞きうみて寂しくなりたり。どこやらに若き女の死ぬごとき悩ましさあり。春のみぞれ降る。コニャックの酔いの後なる柔らかきこの悲しみの鈴ろなるかな。白き皿、吹き手は棚に重ねいる酒場の隅の悲しき女。
乾きたる冬の王子の伊豆やらん石炭山の匂い潜めり、赤々と入り日移れる川端の酒場の窓の白き顔かな、新しきサラドの皿の酢の香り、心にしみて悲しき夕べ、空色の瓶よりヤギの乳を継ぐ手のふるいなど愛しかりけり、姿見の息の曇りに消されたる酔いの潤みのまみの悲しさ、ひとしきり静かになれる夕暮れのクリアに残るハムの匂いかな、冷ややかに瓶の並べる棚の前、はせせる女を悲しとも見き、やや長きキスを交わして別れきし、深夜の街の陶器火事かな、病院の窓の夕べのほの白き顔にありたる淡き見覚え、いつなりしかかの大川の優先に舞いし女を思い出に蹴り、用もなき文など長く書き刺してふと人恋し町に出てゆく、湿られるタバコを吸えばおおよその我が思うことも軽く湿れり、鋭くも夏の来たるを感じつつ、雨後の小庭の土の花を嗅ぐ、涼しげに飾り立てたるガラス屋の前に眺めし夏の夜の月、君来るというに特起き白シャツの袖の汚れを気にする日かな、落ち着かぬ我が弟のこの頃の目の潤みなど悲しかりけり、どこやらに杭打つ落とし大桶を転がす落とし雪降り入れぬ、人気なき世の事務室にけたたましく電話の鈴のなりてやみたり、目覚ましてややありて耳に入りきたる真夜中過ぎの話し声かな、見ておれば時計止まれり座るるごと心はまたも寂しさに行く、朝朝のうがいの城の水薬の瓶が冷たき秋となりにけり、なだらかに麦の青める丘の根の小道に赤きおぐし拾えり、裏山の杉布の中にまだらなる日陰入る秋の昼過ぎ、港町とろろと泣きて輪を描く飛びをあっせる潮曇りかな、小春日の曇りガラスに映りたる鳥影を見て鈴ろに思う、人並び泳げるごとき家々の高低の軒に冬の日の舞う、京橋の滝山町の新聞社火灯る頃の忙しさかな、よく怒る人にてありし我が父の日頃怒らず怒れと思う、朝風が電車の中に吹き入れし柳の一葉手に取りてみる、ゆえもなく海が見たくて
海に来ぬ。心痛みて耐えがたき日に。平らなる海に疲れて、背けたる目をかき乱す赤き帯かな。今日愛し町の女のどれもどれも恋に破れて帰るごとき日。汽車の旅、ある野中の停車場の夏草の花の懐かしかりき。朝まだ秋、やっと間に合いし初秋の旅での汽車の敵パンかな。かの旅の夜汽車の窓に思いたる我が行く末の悲しかりしかな。ふと見ればとある林の停車場の時計止まれり、雨の夜の汽車。別れきて明かりおぐらき夜の汽車の窓にもてあそぶ青きりんごよ。いつも来るこの酒店の悲しさよ、夕日赤々と酒に差し入る。白き蓮沼に咲くごとく悲しみが酔いの間にはっきりと浮く。壁越しに若き女の泣くを聞く。旅の宿屋の秋の蚊帳かな。鳥居でし小僧の合わせの懐かしき匂い身にしむ初秋の朝。気にしたる左の膝の痛みなどいつか治りて秋の風吹く。うりうりて手垢汚きドイツ語の辞書のみ残る夏の末かな。ゆえもなく憎みし友といつしかに親しくなりて秋の暮れゆく。赤紙の表紙手ずれし黒金の文を氷の底に探す日。売ることを差し止められし本の著者に道にて会える秋の朝かな。今日よりは我も酒など煽らんと思える日より秋の風吹く。大海のその片隅に連なれる島々の上に秋の風吹く。うるみたる目と目の下のほくろのみいつも目につく友の妻かな。いつ見ても毛糸の玉を転がして靴下を編む女なりしが、エビ色の長椅子の上に眠りたる猫ほのじろき秋の夕暮れ。細々とそこらここらに虫の鳴く昼の野に来て読む手紙かな。夜遅く戸をくり寄れば白きもの庭を走れり犬にやあらん。夜の二時の窓のガラスを薄赤く染めて音なき火事の色かな。哀れなる恋かなと一人つぶやきて夜はの日よけに炭添えにけり、真っ白なるランプの傘に手を当てて寒き夜にする物思いかな。水のごと体を浸す悲しみにネギの花などの混じれる夕べ。時ありて猫の真似などして笑うみそじの友の一人住みかな。清わなる石膏のごとく恐れつつ
深夜の街を一人散歩す。皮膚が皆耳にてありき、しんとして眠れる街の重き靴音。夜遅く停車場に入り、立ち座り、やがて入れ行きぬ棒なき男。気がつけばしっとりと夜霧降りており、長くも街をさまよえるかな。もしあらばタバコめぐめと寄りてくる、後なし人と深夜に語る。荒野より帰るごとくに帰りきぬ、東京の世を一人歩みて。銀行の窓の下なる敷石の霜にこぼれし、青インクかな。ちょんちょんと、とある小やぶに頬白の遊ぶを眺む、雪の野の道。10月の朝の空気に、新しく息吸い染めし赤ん坊のあり。10月の三病院の湿りたる、長き廊下の行き帰りかな。紫の袖垂れて空を見上げいる品人ありき、公園の午後。幼子の手触りのごとき思いあり、公園に来て一人歩めば。久しぶりに公園に来て友に会い、固く手握り口戸に語る。公園の木の間に小鳥遊べるを眺めてしばし憩いけるかな。晴れし日の公園に来て歩みつつ、我がこの頃の衰えを知る。思い出のかのキスかとも驚きぬ、プラタスの葉の散りて触れしよ。公園の隅のベンチに二度ばかり見かけし男、この頃見えず。公園の悲しみよ、君の嫁ぎでより、すでに七月来しこともなし。公園のとある木陰の捨て椅子に、思い余りて身をば寄せたる。忘られぬ顔なりしかな、今日町に堀に惹かれてえめる男は。町すれば二尺ばかりの明るさの中をよぎれる白き画のあり。目を閉じて口笛かすかに吹きてみぬ、寝られぬ夜の窓にもたれて。我が友は今日も母なき子を置いて、かの城跡にさまよえるかな。夜遅く勤め先より帰りきて、今死に主張子を書き抱く。二巫女へ今はの際にかすかにも泣きしというに、涙誘わる。真っ白なる大根の根のこゆる頃、肥えて生まれてやがて死にし子。遅秋の空気を三尺四方ばかり、すいて我が子の死にゆきしかな。死にし子の胸に注射の針を刺す、医者の手元に集まる心。底知れぬ謎に向かいてあるごとし、指示の額にまたも手をやる。悲しみの強く迫らぬ寂しさよ、我が子の体冷えてゆけども。悲しくも夜は来るまでは残りいぬ、息切れし子の肌のぬくもり。
ご清聴ありがとうございました。朗読出版はポッドキャストと YouTube で日本語のオーディオブックを作品ごとにシーズン配信していく番組です。ご意見ご感想リクエストは YouTube のコメント欄もしくは Twitter までお寄せください。